しい民主主義日本を建設し、完成するものは、今の子供たちを置いて他に求めることができるでしょうか。今こそ子供たちを正しく誤りなく導かねばなりません。それなのに、この子供たちは、一体この頃どんな取り扱いをされているでしょうか。明治以来、長い長い間、傷つきやすい児童の心に、無能たらしい侵略戦争熱を、七小報告、北緯専用などの未明のもとに、刻みつけ押し付けた過去の数々の遺物は、取り去られることもなく、子供たちの眼前に冷々しく残っております。軍国主義と神がかりなおとぎ話で満ちた、終身、歴史、地理の国定教科書は、やっと使われなくなりました。現在ある教科書は継ぎはぎだらけ。こんな悪条件のうちで、良心的な先生は真剣です。これからの君たちはどうして生きたらよいか。まず第一に、算数にも理科にも、すべて何事にも科学的な考え方、嘘じゃない真実を問うとも考え方でいかなければなりません。お互いに手をがっちり握って助け合って、真の新しい民主的な日本を建設しなければなりません。12時、学校給食のない現在、授業は終わり。そして当の先生たちは内職をしなければ食えないのです。でもやっていけないでしょうな。こんなことでもしなければとても食っていかれませんね。子供のことを考えると、この時間でも教材研究してやりたいんですけども、我々こんな待遇でいいんでしょうかしら。わずかな授業で町に放り出された子供たちはどうしているでしょう。肉弾三有志の銅像の下で子供たちの書く軍艦、飛行機の落書き、簡単に見逃せない重大な問題を含んでおります。本気と言って博士同様のやり取りをするベイゴマ遊び、100円200円の札びらを切って闇市に出没する子、中には白昼公然スリをする子。最近の子供たちのこの恐るべき不良化を、もし単なる家庭の不注意として片付けるなら、これこそまさに無責任極まる言葉と言うべきです。一方、学校にさえ行けずに買い出しの手伝い、あるいは街頭に新聞を売り、靴磨きをしなければ食っていけない子、この子供たちの不良化はさらに恐るべきものです。この子供たちはあらゆる知識から、健全な喜びから締め出されているのです。子供たちはみんな知りたい、学びたい、良くなりたい、そういう気持ちが胸の中に燃えているのです。試しに博物館を見てください。少しでも勉強しようとしてもがいているこの子供たちを、文部当局はどのように見、どのように考えているのでしょうか。このまま放り出しておきなのでしょうか。この真剣な児童の眼はまさに当局への無言の抗議です。最近、真面目な教員からも悲痛な抗議が叫ばれました。改善の問題はどうなっているのか。25割の当物価手当はいつになったら我々の手に渡るのか。文部省への報給5倍増額の運動はどうしたか。平和日本の建設に今の学童ほど重要な存在はあるまい。あんなを廃して学校給食を即時復活すると同時に教育施設を与えよう。現在の教育の崩壊は見るに忍びない。教育再建に熱意なき反動分子を教育界から一掃すべきである。